よし、お疲れ様です。お疲れ様です。ちょっとね、緊急で今回してるんですけど、知ってる人は知ってるかもしれないんだけど、小山慶吾、あのバカ、あいつが、もう最近ね、ちょっと前から連日のように、至る人間を攻撃してるんだよ。で、その中に、もちろんイエスだったり、あと俺がいろいろ紹介してあげたシュウさんだったり、池袋のね、キング、シュウさんとか、あと、社長ファイトクラブって言ってた、この間出てました。あれで落とされたもんだから、その腹いせにそこの社長の川原社長とか、あと歌舞伎者とか、とかにも春樹海君とかそうとかにも攻撃したりとかして、やばいですよマジで。もうでそれが俺も傍観してたんですよ。でもやっぱり自分が紹介したシュウさんだったりイエスのこととかをガーって言われるのは俺もめっちゃ気分悪いし。